舞台はスタディオ・ジュゼッペ・メアッツァ、通称サンシーロスタジアムです。今両チームのキャプテンベルゴミとシレンツィを先頭に両チームの選手が入場してまいりました。ご覧いただきますのは第18節、地元のインテルがトリノを迎えての対戦です。このところインテルは最近5試合で1勝3敗1引き分けとちょっと元気がありません。一方のトリノの方は最近5試合では2勝1敗2引き分け、めったに負けなくなっています。好調と言っていいと思います。その両チームの対戦です。映っている7番はフォントラン、ベテランの選手です。8万6千人を収容するスタジアムサンシーロ、ホームのインテルのスターティングメンバーです。1番ゴールキーパーのパリューカ、以下2番がベルゴミ、3番がマッシモ・パガニ、4番がベルティ、5番がフェスタ、6番オルランド、7番フォントラン、8番がヨンク、9番がデルベッキオ、10番ベルカンプ、11番ソサというメンバーです。監督はオッタビオ・ビアンキさん51歳。一方アウェーのトリノの方のスターティングメンバーをご覧いただきましょう。ゴールキーパーパスティーネ、以下2番がアングロマ、3番ソリアーノ、4番ファルコーネ、20歳の若い選手、5番ペッレグリーニ、こちらはベテラン31歳、6番マルタリアーティ、7番リッチテッリ、8番がペッソット、9番がシレンツィ、10番がペレ、11番クリスタッリーニ、こちらの監督はネド・ソネッティさん53歳。第5節からトリノを率いています。まもなく試合開始です。お話はジェフ市原スーパーバイザーの奥寺康彦さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まもなく試合開始かと思いますが、今日はどんなところが楽しみですか？そうですね、まずインテルですね。本当ソダとベルカンプが久しぶりね、コンビで来ましたしね。なんと4ヶ月ぶりだそうですからね。ですからここで勢いをつけてほしいですよね。そうですね。どういうコンビを見せてくれますか？ソサベルカンプのゴールデンコンビです。今前半の笛が鳴りました。この試合のレフェリーはコッリーナさんです。ボールが今左に展開しています。フォントラン、このパスはカットされました。オルランド頑張ります。ちょっと勢いが余りましたか。オルランドファールを取られています。トリノのフリーキックと変わります。ボールをこれから蹴るのが10番のペレ、174センチと身長はありません。32歳のベテラン、ガーナの代表選手です。利き足は左、ゴール前にボールが出る。これはキーパーのパリューカに達しました。もうほとんどああいうね、セットプレーはシレンツですよね。191センチの長身ですからね、その頭を使わない手はないですね。ボールが縦に出ました。デルベッキを走る。ここはマルタリアーリかわしています。ボールは今中央、シレンツが一旦後方に下げました。8番はペッソット、ボールが右に展開してアングロマ、これがフランス代表です。さあ右からずっとペッソットが上がっていきます。ここで倒されましたが、いやホイッスルありました。ファウルです。はい、トリノのフリーキックです。映っているペッソット、173センチ、この人も上背のない選手です。24歳。さあボールを蹴るのはアングロマ。フランス代表チームでも同じポジションをやりますよね。そうですね。ゴール前にボールが出る。上がってきますね。そうですね。ベルゴミがクリアしました。こぼれ球、さあベルカンプが拾いました。ベルカンプからソサへ、ゴールデンコンビ。さあ右からベルティが上がっていく。そのベルティにボールが渡った。このスライディングタックルはソリアーノですがファールを取られました。素早くリスタートしたいベルティ、これはやり直しです。3番のソリアーノも23歳という若い選手です。さあインテルのフリーキックです。ここは4区のミドルシュートもありますし、それからソサのそうですね、左ですよね。そうですよね。さあどうしますか。4区が小さく出してソサがゴール前にボールを出した。ベルティに通りません。ソリアーノかわしています。シレンツからもう一度ソリアーノ、4区がボールカット。ソサ周りを見ています。ソサ後ろに下げました。パガニンから逆サイド、このボールフォントランが拾いました。そして4区ロブスターありますからね。そうですね。ベルカンプにボールが当たった。さあゴール前だ。デルベッキオの頭、ゴール前のボールがこぼる。パスティーネキャッチ。一方のインテルの方はデルベッキオの頭を結構使いますよね。186センチ。彼もよく上背ありますし、ボールを受けますよね。そうですね。ポストになりますからね。ボールがタッチを割りました。首筋を押さえているこの人はリッチ・テッリ、177センチ、27歳。トリノのメンバーの中ではここまで5点を挙げましてチーム内最高の得点王です。
シレンツのヘッド、向こう側、ペレが倒されました。これはオルランドのファウルです。オルランドはとにかくペレをマークしろと言われてるんでしょうね。そうですね、やはり自由させるとね、嫌な選手ですからね。そうですよね、テクニックありますからね。ペレがちょんと浮かしました。シレンツィ、マークしているのはパガニン、これはゴールラインを割りました。3番のマッシモ・パガニン、パガニン兄弟の弟、182センチ、24歳。さあトリノのコーナーキックです。ペレがボールを蹴ります。利き足は左。スタートしましたペレ、ニアポストだ。コントラのヘディング、ファルコーネがボールを拾った。さらにペレヘッドでボールを送りました。これを拾ったのはソサ、そしてベルゴミ、ボールを生かした。ベルカンプ通るか、ペレグリーニが行きました。そしてパスティーネゴールキーパー、ボールが高く上がっています。ソサの頭に当たりました。ボールが右にこぼれてきました。さあフェスタが上がってきている。フェスタが上がる。しかしこれはちょっと追いつけません。なかなか積極的ですよね。フェスタはストッパーですからね。さっきのベルゴミ上がってきたし、なかなか感じいいんじゃないですかね。そうですか。ゴールキックからボールを持っているのはトリノのリベロです。ペッレグリーニ5番です。長いボールです。シレンツィの頭、ヘッドで流すリッチテリ、いいところにボールが当たりました。しかし前を向いてプレーができません。ソリアーノ、中へ入れようというところ、クリスタッリーニ、これはデルベッキョ、足が上がりました。ファウルです。素早いリスタート。11番はクリスタッリーニ、23歳、若い選手です。ボールはインテルに渡っています。フォントラン、縦にボールを送る。ソサに渡った。ぴったりマークはファルコーネ4番、そして2番のアングロマも行っています。ベルカンプがダイレクトで左に流しました。これがフォントランとの呼吸が悪い。そうですね、もったいないですよね。そうですよね。スタンドからかなり激しい口笛です。さあアングロマはボールを入れます。ペッソットボールを受ける。ベルカンプが行きました。ベルカンプのしつこい守備です。今日はベルカンプはちょっと下がり気味ですよね。下がり気味ですよね。トップではない感じですね。そうですね。したがってソサとデルベッキオのツートップという感じになりましょうか。そうです。特にデルベッキオが張ってますよね。そうですね。ソサは相変わらずこう自由に前線に出たり少し下がったりという感じですね。ペレ左サイド、縦に送ってソリアーノ、もう一度ペレに戻るか。ペレに戻った。しかし折り返ったボールはネットの上です。試合開始から間もなく6分になろうというところです。さあボールキックです。ボールは今ベルゴミが最近は単なるディフェンスよりもリベロ的な動きをしているという声がありますけれども。そうですね、先ほどもチャンスがあれば上がってきますよね。上がってましたよね。それもかつては右サイドから上がってたんですけど、今は真ん中あたりから上がっていきますよね。ですからそういうね、攻撃参加もね、少し良くなってきてるっていうのはいいんですよね。そうですか。前はあんまりしませんでしたからね。そうでしたね。ここでソサがファウルを受けました。インテルのフリーキック、素早くリスタートしましたベルカップ。そして左に振ってオルランドもベテランです。もうすでに29歳。ベルカンプにボールが戻りました。久々4ヶ月ぶりにソサとコンビを組みますベルカンプ。4区が左にさばいてオルランド、さらに左サイドフォントランです。ここでボールがタッチ終わりました。インテルボールのスローインです。ダビデ・フォントラン、182センチ、28歳。この笛は何でしょうか。コッリーナさんが誰か呼んでますね。ベルティですね。ベルティが呼ばれました。結構一言多いんですよね、ベルティはね。ただしここは注意だけで終わりました。もう一度何かやればイエローカードが出るでしょう。ボールが入りました。4区です。ゴール前、ベルティのヘッド、ベルカンプ、こぼれ球、ペッソットが拾ってシレンツィ、パガニンのタックル、ボールを奪いました。フォントランからベルゴミ、深く下がっていますベルゴミ。前線にボールを送る。狙うはデルベッキオの頭ですが、はるかに頭の上。ゴールキーパーのパスティーネに達しました。182センチ、23歳、まもなく24歳になります。
タリアーティです。今でもちょっとね、合ってない部分ありますよね。そうですか。息がね。ドリブルでずーっと上がっていきます。デルベッキオです。デルベッキオがずーっと上がっていきます。中へ折り返す。このボールは通りません。ペストットがクリア。リッチ・テディから中へ返して、さらにペレからこれがクリスタッリーニ、ずーっと右へ流れていきます。そして縦にボールを送りますが、これは通りません。フォントランが選手の動きを見ながら下がっていきました。ボールはパリューカです。長いキック、ソサの頭、ソサが倒れました。これはホイッスルありません。いや、別のところでホイッスルありましたね。ペレがファウルを犯しました。インテルのフリーキックです。ヨンクが左に流しました。オーランド、さらに左へフォントラン。オーランドにボールが返った。2人に囲まれています。フォントランに返しました。今ね、そうですね、ここでボールがタッチ終わりました。あれはどういうことが原因なんですか？そうですね、やっぱり考えることはやっぱ全然違うんですよね。1人はスイッチ1人持っていきたいところですからね。さあ左からのスローインです。オーランドがロングスローの構えを見せています。ボールが入った。シレンツの頭か。クリスタッリーにさらにヘディングでつなぐ。こぼれ球、ヨンクが拾いに行きます。ヨンクが拾って中へ返します。ここにキャプテンのベルゴミ、左サイドパガニンがフリーです。マッシモ・パガニン、ゴール前ボールが出る。バスティンのキャッチです。去年は昨シーズンは3試合にしか出ておりませんバスティーネ。今シーズンはバリバリのレギュラーです。ボールが縦に出ましたが、ベルカンプのヘディング、ペレがこのボールを拾っています。ここでフォントランがファールです。フォントランのスライディングタックルはファールを取られました。両チームともですよね、なんかこうもう少しで波に乗れそうなんですけど、やはりミスパスとか、ちょっと意思の疎通違いでね、乗り切れてませんよね。そうですね。ですからここまで10分を経過しましたが、これという見せ場がここまでないですね。さあボールを蹴るのはリベロのペッレグリーニです。ゴール前にボールが出るか。シレンツェのヘディング、こぼれ球、3番のソリアーノ、ベルティが行きました。ベルティがチェックした。ボールを奪った。ボールを奪った。ソリアーノが挽回にかかる。後ろから追います。ここでかわされました。ちょっとやらせたかなって感じですね。そうですね。ここはシレンツィボールをもらいます。いいところでボールを受けました。パガニンのマーク、ボールを奪いました。4区、こういういいプレーにはスタートからね、拍手がきますね。パガニンがよく読んでましたよね。左サイドベルカンプ、ボールを後ろに下げました。オーランドから4区、からベルカンプへ通るか。バスティーヌが出ました。バスティーヌキャッチ、そしてすぐにペストットにボールを渡します。こういうところでプレーが切れません。セリエ クリスタッリーニ、グランドアーのパス、シレンツィがダイレクトでペストットに渡そうとしましたがダメ。ボールを持っているのはベルゴミ。ベルゴミも31歳、大ベテランです。4区から左サイドのフォントラン、スタンド、ソサからベルカンプ、ほぼ中央付近、縦にボールが出てデルベッキオ、マルタリアーティがかわしました。惜しいですね。いいタックルですね。そうですね。うまくすり抜けましたけどね。トリノの6番マルタリアーティ、ご覧の左の選手、スライディングタックルに入りました。9番のデルベッキオ、今日はマークのようです。ここでしかしインテルコーナーキックです。映っているのはペッソット。ゴール前ポジション争いが激しい。ソサのボールはソリアーノがヘッドでクリアしました。もう一度コーナーキックです。デルベッキオは186センチ、21歳、ウディネーゼから移ってきました。アンダー21のメンバーです。トリノの方にもアンダー21のメンバーがおりまして、4番のファルコーネ、今日はソサのマークですが、この人もアンダー21のメンバーです。ここはヘディングでクリアしました。さらに折り返しますが、これが十分ではありません。ヘディング、ペストットのヘディングです。さあ抜けようかというところ、ペレ。そうですね。ホイッスルありません。今のが抜ければ大きなチャンスに結びつこうかというところでした。4区はゴール前、デルベッキオの頭。ここはマルタリアーティの方がファウルを取られました。嫌なところですね。そうですよね。ゴール正面です。この
の位置です。スペシャリストがいますからね。そうなんですよね。ペナルティーアークの頂点のところが20メートルですから22メートルぐらいの距離でしょうか。オルランドがいます。4区の顔が見えます。そして背中はもちろんソサです。後ろから手でも使ったんでしょうか。マルタリアーティ、ファウルを取られました。リッチ・テッリー、それからアングロマ、シレンチ、それからクリスタル・リーニ、ペッソット、さらにペッレグリーンの顔が見えます。さあソサ1人です。残っているのはソサ1人。スタートしました。直接狙いました。キーパーキャッチ、バスティーニキャッチしました。曲がりはね、良かったんですけどね、もうちょっとやり左サイド、そうでしたね、嫌なところですよね。しかし、キーパーは気が気じゃないでしょうね。そうですよね、曲がりますからね、ちょっと甘かったですね。そうですね。ここでシレンツィがファウルを取られています。またインテルのフリーキックです。しかしこれは自陣深いところ、ボールは右サイドベルティから縦に送られました。デルベッキオ、マルタリアーティの足に当たってタッチラインを割っています。ベルティがボールを入れます。デルベッキオ、ベルティが折り返す。ペッソットの頭、こぼれ球4区は拾えません。しかしさらに左へこぼれるところ、ボールがこれでタッチを割るか。タッチを割りません。追いついたのはアングロマですが自分でボールをキープできませんでした。さあ4区はボールを持っている。さらに返してベルゴミ、フォントラン、この辺りベテランの間でボールが回っています。4区が手で日差しを作ってますね。西日がちょっと気になるんでしょうか。オルランドがボールを奪われました。クリスタル・リーニが右にさばきまして、これがペレです。クリスタル・リーニにボールが返りました。さらにもう一度ペレがずっとオーバーラップして上がっていく。しかしこのパスがちょっと十分でありますね。そう弱かったですね。ベルゴミのタックルでボールがタッチを割りました。しかも相手に当たっているようです。インテルボール。早くも15分が経過しました。見せ場がそんなにない割には試合の経過が非常に早いですね。確かにボールがね、取ったり取られたりですから、そういう点ではスピーディーなサッカーなんですよね。しかもそのなんていうんですか、ボールデッドになる時間が少ないですもんね。4番のファルコーネ、前に送ってアングロマ、リッチ・テリーの頭、ボールを拾ったのはシレンチ。これはやっぱシュートまで持ってきたいですよね。リッチ・テリー、足を打たれたか。さあもう一度リッチ・テリーだ。うまくコントロールできません。ここはフェスタがかわしました。ようやくここでクリア。拾ったのはペッレグリーニ、ソサをかわして右にボールを送っています。そして縦にボールが出てきます。もうちょっとね、ベルカンプがボールをもらうといいんですけどね。そうですか。やっぱり動きが少ないですよね。やっぱり来るの待たないでどんどんもらいに行った方がいいと思うんですけどね。クリスタル・リーニ、ボールゴール前、シレンチのシュート。キーパーバリューカーキャッチしました。今はなかなかいいタイミングでしたね。シュートが早かったですからね。今のスローです。去年は今頃の時期ではもう12得点挙げていたシレンチですが、今シーズンはまだ1点しか挙げてないんですよね。マークされるときついですよね。そうですよね。周りの選手が作ってあげればいいんですけど、それもできてませんからね。そうですよね。やや不本意なシーズンを送っておりますシレンチです。さあボールを持っているのはベルカンプ、ドリブルで中へ入ってきました。そして同じオランダの4区にボールを渡しました。右にボールが出てデルベッキオのヘディング、ボールが落とされましたが、誰もフォローに行ってないですよね。そうでしたね。もうソサも今足を気にしてましたから。そうでしたか。止まってましたよね。ベルゴミがボールをフォントランへ、さらにこちらへ回ってきたデルベッキオですが、ボールがタッチを割っています。よく動きますね。そうですね。したがってこの6番のマルタリアーティもぴったりくっついて右へ左へ移ってるわけですね。ボールが入りました。アングロマはカットしています。そして11番クリスタル・リーニ、この人も若い選手、23歳。後ろからオールランドが押しました。ファールです。トリノのフリーキック。ボールをプレーしているペッレグリーニは182センチ、31歳です。C のラベンナから移ってまいりました。
シレンツェのヘディング、さあリッツテリにうまく渡りません。ああいうボールをね、拾いたいですよ、そうですよね。ボールは左サイドでフォントラン、縦に送ってソサ、アングロマが拾っています。そしてファルコーネ、縦に送ってリッツテリ渡るか、フェスタにかわされました。そしてフォントラン、うまく相手をかわそうというところ、アングロマよく粘りましたが、しかしアングロマファールを取られました。アングロマは180センチ、29歳です。両チームともね、1人の選手がボールを持つ時間長いですよね。そうですね。もう少し早くパスをする、オランダのシュート、パスをするといいと思うんですけどね。中盤でボールを受けましたオルランド。3回4回ドリブルで走ってからシュートでしたが、これはポストの左を通過しています。ゴールはなりません。さあゴールキックです。ボールを追っているのはペッレグリーニ。前にボールを送ります。高いボール、シレンツェのヘディング、こぼれたところに誰もおりませんでベルゴミを拾っています。でも走ってないとダメですよね。もう勝てるということをね、信頼していかないとですね、チャンスが生まれませんよね。10回飛べば8回は勝ちますよね、シレンツェの頭ならね。スローインと変わります。フォントランがボールを入れます。ベルカンプ、もう一度スローインですが、今度はトリノのスローインです。今日のスタンドは5分程度の入りです。やや寂しいジュゼッペ・メアッツァ。ヘッドで4区がボールを落とした。ここで試合時間が20分を経過しています。ボールを持っているのはフォントラン。フォントラン抜ける、クリスタルディーニのスライディングタックルは、これはファウルを取られました。怒っていますフォントラン。まあね、アイドルでファウルするの分かるんですけどね、やっぱりアイドル中盤で持ってもしょうがないと思うんですよね。そうですか。さあ4区のフリーキック、ベルティのヘディングを走り込んだデルベッキオですが、ジャストミートしません。さあクリアしたボール、ここで笛です。ここで笛。今どうしたんですかね、ベルカンプはね。声が出たのかどうかですよね。なるほどね。トリノのフリーキックです。ペッレグリーニからペッソット、左サイドです。シレンツィマークしているのはベルカンプ。ボールを奪いました。ベルティがドリブルで中に入ってくる。逆サイドまで、そうですね、デルベッキオにボールが当たりました。デルベッキオがドリブルでずっと上がっていく。マルタリアーティぴったりマーク。マルタリアーティの足に当たってゴールを割りました。ゴールラインを割りました。インテル前半3つ目のコーナーキックです。ここまでのコーナーキックの数、さあソサがボールを蹴ります。ゴール前、ベルティの左足、ペレがクリア。こぼれ球拾いに行くのはベルゴミ。中央へボールを送りました。4区がここまで帰ってきています。そして右サイドパガニン、ダイレクトでゴール前へ。ベルティのヘディング、デルベッキオ、しかし拾ったのはペッソット。11番クリスタッリーに倒されました。これは4区のファウルです。今でもね、ファウルになったらいいんですけどね、中盤でああいうことやってはいけないんじゃないと思うんですよね。あんまりいいことじゃないですね。そうですね。ファウルを取られなければもう敵の選手が来てますからね。随所に両チームそういうのが見えますよね。そうですね。今度はフェスタのファウルです。ここへ来てちょっと笛でプレーが止まるシーンが多くなってきました。インテル対トリノ。最近5試合インテルは1勝3敗1引き分け、元気がありません。ボールを蹴るのはペレです。ファーサイドにボールが出ました。シレンツェのヘディング届きません。アングロマが折り返す。これは相手に当たってゴールラインを割りました。フォントランに当たっています。コーナーキックです。ですから今日はスタンドも寂しいですが、ミラノのファンは今シーズンはちょっと寂しい気持ちじゃないでしょうかね。AC ミランも元気がないですね。トリノのコーナーキックは2回目です。
ペレが何か合図を送っていますが、さあボールはニアポスト、フォントナのヘディング、拾いに行く4番はファルコーネ。ペレにボールが通りません。オルラドのヘディング、しかしファルコーネがボールを拾った。ゴール前、ここオフサイドフラグが上がっています。オフサイドフラグが上がりました。リッツテッリオフサイドです。リッツテッリとしては納得いかないんでしょうか。いいタイミングで飛び出すと思われたリッツテッリですが、オフサイドを取られました。さあインテルのフリーキック、シレンツがボールを拾っています。アングロマがオーバーラップして上がっていく。さあアングロマ走る、アングロマ走る、速い速い。アングロマペナルティーエリアに入った。左足のシュートは力がありませんでした。しかしアングロマ速いですね。今の上がり良かったですよね。ああいう形がどんどん出てくると、この彼の力いきますよね。そうですね。ただこの最後のパスがね、もったいなかったなと思いますね。場面はトリノのスローインと変わります。まもなく前半25分になります。ボールを持っているのはクリスタッリーニ、そしてファルコーネ。縦にボールが出ています。さあフォントランのベルカンプのスライディングタックル、よく戻ってきてますね。そうですね。スローインです。ボールはペレに入りました。ここはフォントランのファウルです。危険なプレーということでしょうか。俺かそれともベルカンプかと言ってますが、ベルトから上へ上がったと言ってるんですか。コッティーナさんです。上がってますね。厳しい笛には定評があります。コッティーナさんです。ただこの人が笛を吹くと試合が締まりますよね。そうですね。それは間違いないですね。はっきりしてますからね。さあ右からのフリーキック、アングロマがボールを蹴ります。マルタリアーティのヘディングです。フォンタナのヘディング、こぼれたボール。リッツテリのシュートはサイドネットです。これ危なかったですね。危なかったですね。最初マルタリアーティのヘディングが高く上がって落ちたところ、ちょっと空振りしたような形になりましたね。このフォントナンがね。こぼれ球、リッツテリの右足、強烈なシュートはサイドネット。これはもったいないことしましたね。すでに前半も25分が経過しています。一瞬肝を冷やしましたか。ジャンルカ・パリューカ、ほぼ中央でのヘディングの争いというのが勝っています。動きが逆になりましたが、シレンツィ体大きい分ちょっと逆を突かれると止まってしまいますね。ペストットからリッツテリ抜けていく。3人に囲まれているオルランドのスライディングタックルはファウルを取られました。今日のオルランドは非常にファウルの数が多くなっています。役目ですから仕方がないでしょうね。やはりああいう戦い多くなりますよね。少し足を引きずり気味です。リッツテッリ、ローマから今シーズン移ってきました。ローマに6年おりました。さあクリスタッリーニ、シレンツにボールを送りました。これはオフサイドです。ボールを蹴ると同時にラインズマンの旗が上がるのが分かりました。どうでしょう。向こうサイドスッと旗が上がっていきます。さあボールをプレーしているパリューカ、188センチ、28歳、サンプドリアから移ってきました。ベルゴミから縦にボールが出た。さあデルベッキョだ。デルベッキョへ行く。デルベッキョ振り切れるか。マルタリアにぴったりマーク、そしてペストットが来ました。折り返す。キーパー飛び出した。キーパーがいいタイミングで飛び出しました。ソサが詰めてましたもんね。そうですね。狭いようね、デルベッキョ頑張りましたよね。そうですね。このフェイントですね、なかなかうまいですよ。2人がかりのマークをかわして21歳のデルベッキョ。場面変わりました。長いボールが出ましたが、これはカットしています。ボールを持ったのは4区ベルティ、もう一度4区サイドを変えます。フォントラン、いい攻撃です。ペナルティーエリアに入ったソサ、ファルコーネぴったりマーク。さあかわせるかソサ、倒されました。ホイッスルありません。
ちょっとやっぱりキレがないですよね。そうですか。20歳のファルコーネにやられましたね。これはファウルです。これはペレの方がファウルを取られました。そうですね。インテルのフリーキック。前半28分、まもなく30秒になろうというところ、まだ両チームノースコアです。ボールは4区です。ロングシュート。今のはかなりありましたよ。ありましたよ。左にセンターサークル見えましたもんね。そうですよね。ですからそうですね、35メーター、今40メートル近くありますね。40メートル近くあったんじゃないでしょうかね。まあ我々ちょっと長いとすぐロングシュートと言ってしまうんですが、今のはロングシュートと言っておかしくないでしょう。そうですね。右足に威力を秘めています。4区、その4区のロングシュート、枠に行きませんでした。しかし今ちょっとインテルはリズムが作れませんから、ああいうシュートでも打つ方がいいかもしれませんね。そうですね。今それぞれリズム変わってきますからね。そうですね。4区がボールを蹴ります。ベルカンプが正面に上がっていきます。さあボールはファーサイドいった。さあゴール前だ。ベルティの右足がボールに届きません。今の惜しいですよね。最初ベルカンプの足が届かないんですよ、これね。そうです。そしてさらにベルティが行きましたが、この足も届きませんでした。パスティーネキャッチ。今のはいい形の攻撃でしたがシュートに入りませんでした。ボールは右に出ました。スローインと変わります。ボールはフェスタが入れます。フェスタは183センチ、25歳。ベルゴミがゴール前にデルベッキオのヘディング、後ろに流れます。ペッソット、これはミスキック。もう一度しかしペッソットが拾います。縦にボールを送りました。シレンツのヘディング。ボールを持っているの4区です。4区シュートレンジに入ってくる。ペレがいった。ペレがかわした。ペレがかわしました。クリスタン・リーニ、さあ反撃です。カウンターアタックはしかしかかりません。もったいない。そうですね。こちらはオッタビオ・ビアンキ監督です。51歳。今シーズン新しくインテルの監督になりました。さあベルティのシュート。これはどちらかの選手に当たってゴールラインを割りました。突っ込みましたベルティ。186センチです。こちらはソネッティ監督です。第5節からトリノを率いています。この辺りはちょっとベルティらしい攻撃でしたがね。さあソサがボールを蹴ります。今度はファーポスト。ベルティの頭の上。しかもベルティがファウルを取られました。トリノボールのフリーキックです。しばらくリズムを欠いておりましたインテルですが、ここへ来ていい攻撃が何回か見られました。とにかく去年は優勝候補から危うく B 転落の危機まで行きましてね、最後はウェファの優勝で飾りましたけれども、今シーズンもバデューカの参加などあって、今年こそと思ったんですよね。という話があったんですがね、現在は11位です。やはりこう見てましてもね、こうベルカンプが浮いてますよね。浮いてますか。本当にボールがパスもらえないっていうか、フォントランがずっとドリブルで上がっていきます。そしてオーランドゴール前、うまく通りませんでした。テルベッキオに渡っていればというところです。さあもう一度ベルカンプ。4区が逆サイド、ベルティのヘッド、丁寧に落とした。走り込めない。ベルカンプが行きましたが遅れています。なんでね、今ベルカンプ絶対行かなきゃいけないですよね。その辺をベルティは言ってるんでしょうか。ベルティはもう狙いすましてヘッドを落としましたよね。もう一度ゴール前にボールが出ました。デルベッキオです。ゴール前、さあ振り返りません。ソサ、ベルカンプ流して右足のシュート。さらにもう一人フェスタのシュートですが、これもダメ。コーナーキックを得ただけ。コーナーキックばかり何本も得てもこれ得点になりませんのでね。そうなんですよね、チャンスになるんですけど。ファーサイドベルティ、長い落としたシレンツィ、右足のクリア。拾いに行くのはフェスタ。パ
パリウカに任せました。そしてフェスタ、ホルランド、ヨンク、サイドチェンジ、こちらサイドはパガニンです。タッチ終わりました。何かインテルはちぐはぐですね。肝心な時にね、うまくパスがつながらなかったり、意思の疎通でね、うまくいかなかったりしてますよね。それとなんていうんですか、走り込むべきところへ走っていないとかね、そういうのが目立ちますね。ここでファウルがありました。オールランドのファウルです。ペレは今日何回オールランドにやられてるでしょうか。足首をやられたようです。すでにまもなく34分になろうというところ。インテルトリノ前半戦はここまで両チーム得点がありません。さあペッソットがボールを蹴ります。いいボールが回ってきた。ここはフェスタのヘディング、ペレが拾った。ゴール前にボールが出る。シレンチがいく。パリウカが出ました。長いボールです。リベロのペレグリーにヘディング、ベルカンプのヘディング、ルースボール。5番のペレグリーニが行きます。そして長いボールですが、これはフォンタナのタックル。タッチ終わりました。素早いスローインです。フォントラン。これトリノはこの週の水曜日に一つ試合をやってるんですよね。そうですね、雨で流れた試合をやってますから、間3日置いて、つまりこの8日間で3試合目ということですからね。きついですよね。ちょっときついことはきついですよね。ベルカンプが中央に流れていって、この相手のタックルが入りました。ボールがパリウカです。ペッレグリーンのヘディング。さあフォンタナが抜けるか。アングロはぴったりマーク。フォンタナが行く。アングロはさあどうだ。これはファウルを取ってくれません。ファウルを取ってくれませんでした。つまり演技と見られたわけでしょうか。そうですね、ただし最近のトリノは5試合が2勝1敗2引き分け、しかもそのユーベに勝ったり、あるいはミランと引き分けたりという、なかなかいい形が出てますよね。そうですね、やはりディフェンスがいいですからね、やっぱりこう勝つチャンスもね出てきますよね。そうですか。前半はちょっと思いがけない負けをコロコロ演じてましたけれどもね、ここへ来て少し締まってきたような感じがあります。それだけに監督がすぐ交代したりしたわけですけれどもね。さあシレンチだ、シレンチ。ここはベルゴミがかわしています。コーナーキックです。好調のねユーベに勝ったっていうのはね、ちょっと意外っていう感じありましたけど、そうですよね。そこがダービーということかもしれませんがね。そうなんですよね。さあトリノの方はコーナーキック3回目。もうそろそろね、いいボールを蹴ってですね、そうですよね、枠へ行きたいですよね。ファーサイドシレンチヘッドで流す。ペッソットが行きました。折り返す。デルベッキをクリア。ソサが拾いに帰ってきました。そしてベルカンプ、これはトリノにファールがありました。足を振り上げたってことですね。なるほどね。残り10分を切っています。残りまもなく8分になろうというところですが、両チームのスコア。ボールを蹴るのは4区、184センチ、28歳。ボールが流れました。パスティーネです。ペッレグリーニ、ペッソットから縦にボールが出ました。リッチセリエ通りません。ここはフェスタのファウルです。5番のフェスタ、183センチ。昨シーズンがインテルからローマに一度出されたんですが、戻ってきたわけですね。この試合ではセーノが2度目のイエローカード4枚累積ということで、出場できません。インテルの方です。ゴール正面クリアしました。ソサがボールを拾っています。しかしなかなか前を向いて、しかもゴールの近くで仕事ができません。ソサ、ボールが縦に出ました。デルベッキオが走ります。しかしここはマルタリアーティかわしました。ペッレグリーニからマルタリアーティ、落ち着いています。そしてペッソット、
簡単にはボールをデッドにしません。さあペストット縦にボールを出す。ペレが走ります。ぴったりついているオーランド。さあどうする。中へ深く入りたいところか。さあスルーパスだ。走り込んだのはクリスタルリーニですが、アイデアはいいですよね。そうですね、はい、あと本当こういうね、タイミングっていうか、合えばね、チャンスって本当できてくるんですけど、そうですよね、そういうプレーが本当随所にありますね、ちょっとずつ合わないのがね。ソリアーノからの中央へのボール、シレンツに通りません。さあボールを奪い返しましたベルティです。中の4区が前を見ています。こうやってね、パスを探してるじゃダメですよね。なるほど。周りも動いてないってことですからね。そうですね。うわー、これは随分デルベッキョがトラップミスしただけで相当激しい口笛ですもんね、お客さんもイライラしているかもしれません。ペストットのスローイン、シレンツ胸で受けました。クリスタルリーニが縦に走る。しかしパスは通りません。ベルゴミクリア。さあこちらいいパスになりました。ソサが走りました。アングルマカット、ちょっと周りが見えてませんでした。ソサ音もなく近づいてきたアングルマにボールを奪われています。しかしもう一度インテルボール、フォントナンからソサへ、このボールも通らない。ファルコーネがかわしました。さあ中央からシレンツが上がっていくのが見えました。右にさばいてリッチ・テッリー、後ろから来たフォントナン、今度はフォントナンがお返しです。お互いにやり合ってますよね。というと本当に周りが見えてないっていうか、そういう感じですね。フォローがいないっていうんですよね。パリューカのキック、デルベッキョのヘッド、もう一度デルベッキョ、アングルマヘッドで後ろに流しました。キーパーが出ます。パスイーネ、ご覧の通り間もなく40分です。両チームノースコア。アングロマからペッレグリーニ、そしてもう一度アングロマ、フォンタナの足に当たって前に跳ねました。アングロマはかわします。シレンツが拾う。倒されましたがホイッスルありません。オルランド、ベルゴミ相当眩しそうです。長いボールです。デルベッキョを走る。しかしこれはちょっと無理か。マルタリアーテが行きました。ボールは生きている。ここでマルタリアーテがファウルを取られました。マルタリアーテは187センチ、25歳。昨シーズンはパルマで10試合に出ています。そのパルマから今シーズン移ってきました。デルベッキョの方はウディネーゼからの移籍選手です。さあまもなく41分になろうとしています。インテルのフリーキック、ソサがボールを蹴る。パルコーネのヘディング、リッチ・テッリヘディング、こぼれ球パガニンが拾いました。逆サイド、ソサがフリーだ、ソサがフリーだ、左足のシュート、ポストの右、なんたること、ルーベン・ソサゴールデン左足、ポストの右を通過しました。うまく抜けてきましたよね。トラップも最高だし、ボール一つですね。柔らかくお腹で受けたところまでは正解だったと思うんですがね。これは惜しい。前半終了間際のインテル、願ってもないチャンス。黄金の左足不発。なんとなく前半を見る限りではね、この操作の動きの悪さとかね、重さ、そういうので尊重されてます、シュートね。こういう時っていうのは得てしてつまらないことで相手に点を取られて負けるなんていうケースあるんですよね。あるんですよ。さあ4区がボールを蹴ります。ゴール前、ベルティのヘディング、デルベッキョ後ろに流す。うまくつながりません。ファルコーネがクリアしまして4区のヘディング、そしてフォントナンがこのボールを拾います。もう一度4区、ソリアーノのヘディング、ベルカンプ頑張りますがアングルマ、さあもう一度フォントナンだ、フォントナンが行く。ソリアーノがマークしています。ソリアーノマーク、これは相手を突き飛ばしました。中央を舞いましたフォントナン。3番はソリアーノです。23歳、176センチ。アンコナから今シーズン移ってきましたセリエ B のチームです。さあベルティの顔が映っています。そばについているのはシレンツィ。
ゴール前ではベルティのヘディングは非常に危険です。さあソサがボールを蹴ります。逆サイドでボールがいった。アングロマのヘディング。もう一度コーナーキックです。180センチありますアングロマ。逆サイドまでソサが走ってきます。取るのは大事ですよこれはね。そうですよね、もう一度逆サイドヘッドで流す。クリアしました。しかしこぼれ球4区が拾います。上がってきたのはマッシモ・パガニン。ロングシュート、これはクリアされました。一旦最後方キーパーまで返します。パリューカがだいぶ出てきました。今44分経過。デルベッキオからさあベルカンプだ。倒されましたがホイッスルはない。ホイッスルはありません。今のバランス崩しちゃいましたね。そうですか、しかしここはインテルボールのスローイン。ボールを持ったのはベルゴミ、そして4区が追ってきました。デルベッキオヘッドで中央へ。4番のファルコーネがクリア。しかし十分ではありません。こぼれ球デルベッキオからフェスタか。ゴール前ボールが出る。クリアされました。リッツ・テッリ、7番のリッツ・テッリ、2人に囲まれていますがタッチ終わりましてトリノボールです。ボールを入れるのはアングロマ。倒されましたペレですがここはホイッスルありません。立ち上がったオールランドいち早くボールを拾っています。マルタリアカット。これはオールランドファウルです。これはオールランドのファウル。アンジェロ・オールランド29歳ベテランになりました。しかしこのマルタリアーテというのも身長も187センチですがストライドは大きいですね。そうなんですね、すでにインジャリータイムに入っています。どうやら前半は0対0のまま終わるのか。ペレグリーニのキック、この辺り守る側はちょっと逆光になって苦しいところです。さあ深く入りました。ペッソット折り返した。2人合わない。2人合いません。拾ったのはフォントナン。クリア。今はシレンチとペレ正面に2人いましたがね、ちょっと大きすぎました。インテルボールです。今のはトリノ側から言えば一番いい形だったでしょうかね。そうですね、本当にそう思います。はい、すでにインジャリータイムも1分経過しています。フォントランがボールを入れました。デルベッキオです。デルベッキオからソサさあ左足を打もう一つこっち。いやもう一つこっちでしたね。ベルティがいましたがね、そのパスが相手に当たったんでしょうかね。そうです。いや通りませんでした。ここで前半終了。0対0。前半の序盤はさして見せ場がありませんでしたが中盤から非常に見せ場が多くなってきました。しかしそれでも両チームゴールを割ることはできません。前半は0対0で終了しています。中央にペレとそれからリッツ・テリが構えています。後ろライン上にキャプテンのシレンツィがおります。191センチ。その左側にはペッソット。さあ後半の開始です。いやちょっと動きが止まりましたね。やり直しのような感じになりました。一旦下げてクリスタルディーニが前にボールを送る。マッシモ・パガニンのヘディング。一旦パガニンに返します。もう一度縦に出ましたベルカンプ。そしてオールランド。オールランドが少し右に回ってきてますか。オールランドそして4区左にボールが出てデルベッキオが走ります。ぴったりマークのマルタリアーティ。前半からね、デルベッキオは本当に動き回ってですね、本当によく動いてますね。なんとかしようっていう気が見えますよね。そうですね。本当に若さが出てますね。いい意味の若さが出てますね。はい、デルベッキオは今シーズンここまでゴールは2点挙げています。ヘディングの応酬ですがここでファウルがありました。デルベッキオのファウルのようです。トリノのフリーキックです。
の試合のレフェリーです。コッリーナさん。ボールを蹴るのはペッレグリーンです。ハーフウェイラインから手前のボールはほとんどこのペッレグリーニが蹴っていきます。中央付近ボールを拾ったのはマルタリアーティ。左にボールを流しましたペッソット。こちらに回ってきたマルタリアーティ。マークについているのはベルゴミ、そしてクリスタッリーニ。さあここは4区、ホイッスルありません。ベルカンプボールを左に回します。フォンタナが上がってくる。前にデルベッキオがいる。これはいい上がりですよ。そして中央付近にソサがいるかなと、この呼吸ですよね。そうです、あそこが通ればシュートまでってそうなんですよね。そのパスをカットされてしまいました。インテルチャンスに結びつきません。チャンスの目はあるんですがね。そうです、なかなかつぼみ、そして花まで咲きません。ベルティです。右に流しましたオーランド。ここはヘッドで軽く落としました。クリスタッリーニから中央ペレです。ペレボールを持つとうるさいペレ。右にボールを展開しましたシレンツィ。さあマッシモ・パガニをかわしてというところですが、ゴール前リッチテリが行きましたが、ここはコーナーキックに逃げました。ボールを蹴るのはペレです。少し疲れの表情が見えます。ベテランのフォントラン、そしてもう一人ベルカンプ、ともに180センチ台の長身です。スタートしましたペレ。ファーポスト、パリューガがキャッチ。長いキックです。デルベッキオ走る、デルベッキオ走る、デルベッキオ走る。マルタニアぴったりマーク。ボールをコントロールしましたデルベッキオ。ここ大事にしないといけないですね。かわしました、完全にかわした。ソサへのパス、左足のシュート、ダメだ。ファルコーネがうまく体を入れました。いや今もデルベッキオ頑張りましたよ。頑張りましたよ。さあそしてコーナーキックです。素早く蹴りました。ここはヘッドでクリア。リッツ・テンリ、中央からファルコーネがずっと上がっていく。ファルコーネが上がっていく。ボールはアングロマ、アングロマへボールが当たった。かわした。ここでさあボールはリッツ・テンリ。どうだ、ダメだ。パガニンのタックル。ベルティ、そしてベルカンプ、ベルカンプここまで下がっています。そしてサイドチェンジはソサ。ヘッドでボールを落としました。しかしここはちょっと距離がある。ソサのファウルですね。ソサがファウルを取られました。多分足の裏見せていったところですよね。そうですか、そうですね、踏んでますよね。歩幅が短い分どうしてもつま先上がってしまうんですね。トリノのフリーキックです。いやボールはこの間にインテルのスローインと変わっておりまして、パリューカにボールが当たっていました。ここはペッレグリーンのヘディング、フォンタナンのヘディング、中央でのヘディング。ここはペレとオーランドですが、ペレがファウルを取られました。インテルのフリーキックです。ボールを蹴るのは4区です。右に流しました。ここにマッシモ・パガニンです。今度はドリブルで中に入ってきました。そして4区はドリブル、右へ回ってシュート。素晴らしい。4区のミドルシュート決まりました。得意のレンジですよね。そうですね。ちょうど22、3メートルでしょうか。今は本当にね、4区らしいシュートですし、その後のもらい方良かったですよね。そうですね。自分でフリークパスして、そして流れもらいに行きましたよね。後半5分ようやく得点が生まれました。4区のペナルティーエリアやや外側から22、3メートルのシュートです。インテル待望の先取点を挙げました。本当に奥田さん言いましたように、パスを出してから上がっていく位置が非常にタイミング的に良かったですね。4区今シーズンは初得点です。またマシュバウニーもいいドリブルしましたよね。うまく溜めてパスを出しましたマッシモ・パガニン。
さあボールを持っているのは今得点を挙げた4区です。これもいいパスだ。そしてまた右サイドずっと上がっていくデルベッキオからいいパスですが、ちょっとタイミングが悪かったですか。4区がちょっと囲まれてしまいました。中へ折り返すキーパーが出ました。あっとこれはデルベッキオが、これはどうでしょう、イエローカードを受けましたね。無理なとこから行っちゃいましたよね。勢い余ってね。これはペッレグリーニが文句を言っています。危ないじゃないかということですね。そうですね。サッカーでもチームメートはゴールキーパーを大事にしますけども、アイスホッケーはもっとゴールキーパー大事にしますから、アイスホッケーだったら今乱闘になってますよ。なってますね。間違いなく乱闘ですよね。しかし涼しい顔でデルベッキオは引き上げてきます。1対0、インテルが1点をリードしています。ね、完全に踏んでますよね。完全に遅れてるんですけどね。まあでもいいかもしれませんよ、このぐらいの気持ちがないとね。今4区がデルベッキオにボールを渡して上がっていきましたよね。タイミングが悪いとおっしゃったのはパスのタイミングが悪いですね。そうですか。そしてちょっと短かったですよね、パスが。4区としてはもう少し先にボールが欲しかったんでしょうかね。さあパスティーニは大丈夫でしょうか。足首に相手の足が入ったような感じがありますが、どうやら大丈夫のようです。アングロマがボールを縦に送ります。ヘッドでボールを後ろに流しましたが、ここはベルゴミが拾っています。そしてフォントラン、こちらはソネッティ監督。今シーズントリノは最初ランパンティ監督でスタートしたんですが、3節までで解任されました。第4節はゴールキーパーコーチが1試合だけ、その試合勝ってるんですがね、2対0で勝ってるんですが、5節からは、このソネッティさんが監督に就任しています。スローインはオーランドがボールを入れます。デルベッキオの頭、これはデルベッキオがファールを取られました。プッシングでしょうね。相手を押しましたデルベッキオ。1点をリードされましたトリノ。アウェーですから、これから2点、これはデルベッキオですね。ちょっとこれから2点を取って勝つというのはなかなか難しいでしょうけど、とにかく引き分けは狙いたいところですよね。それだけの力ありますからね。アングラマからゴール前にボールが出ましたが、ここはオーランドヘディング、マルタリアーティのヘディング、こぼれ球、さあベルカンプが行く、ベルカンプ行く、少しボールが離れすぎました。ちょっとらしくないですよね。らしくないですよね、本当に。ファルコーネが軽くかわしています。20歳の若い選手、そしてペッソット、縦にボールが出ました。これはオールランドが行きます。このオールランドとペレはもうどうしようもないですね、これはね。試合開始からずっと続いてますね。こういうシーンはたくさん見れますよね。そうですね。またああいうペレをマークするにはぴったしですよね、オールランドはね。そうですよね。フリーキックはベルゴミがボールを蹴ります。ベンチ前でソネッティさんが、これ今のはオージオでしょうかね、呼んで何か話をしてます。ボールがこぼれてきました。さあフォントランです。アングロマが立ちふさがります。これはちょっと悪質だ。行き足のついているフォントランの足を引っ掛けました。しかも後ろからですからね、今の抜けてからですからね。今のオーランドのね、ドリブルの仕方良いですよね。良かったですね。止まんないでやっぱり向かっていってますからね。こういう時っていうのはディフェンスはね、嫌です。どっち行くか分かんないんですよね。さあインテルのフリーキックです。ボールを蹴るのはソサ。ちょっといいボール蹴ってほしいですね。そうですよね。あまり良くないですからね、今度はね。ペレが怒ってますね。選手の位置に関して不満があるようです。フォントランがいったが、これはダメだ。アングロマクリア。しかし拾ったのはフェスタ。右に回ってベルカンプからゴール前、逆サイドソサ。届きません。苦笑いを浮かべていますソサ。交渉では175センチとなっていますが、
どう見ても175センチあるとは思いません。右足を精一杯伸ばしましたがボールははるかに先でした。トリノのゴールキックです。後半も早くも11分経過しています。1対0。選手が変わりますね。オージオが入ります。先ほどソネッティ監督に呼ばれていたオージオ、誰に変わるんでしょうか。アングロマに変わるんですね。ちょっとやはり動きもね、良くないですよね。前半はね結構上がっていってましたけど、ちょっとやはり運動量落ちてますよね。そうですか。ただアングロマはポジション的に言うと右のサイドバックということですよね。そうですね。オージオはどちらかというと中盤の選手ですよね。中盤もすぐ厚くしようというじゃないですかね。厚くしようということですか。点取らなければ話になりませんのでね。さあフリーキックです。ヨンクがボールを蹴ります。誰もいない、そうですね、いないっていうか誰も競らないっていうかね。そうですね。見ていたんではどうにもなりませんね。オールランドです。もう今日は何回笛を吹かれているでしょうか。ただしまだイエローカードは受けていません。オールランドは確かもう3枚溜まってますから今日受けると次の試合は出られません。ボールを持っているのはペレ、左にさばいてペッレグリーニ珍しく上がってきました。ゴール前フェストのヘディング、こぼれ球4区が拾っています。長いボールです。ソサが走る。ソサが行く。ソサが行った。相手をうまく押しました。ソサボールをキープ。デルベッキャのシュート、ダメだ。相手に当たりました。いやー今はなかなかいい攻めでしたが、頭でいければねチャンスが大きかったですよね。今の足でいるとちょっと難しいですよね。ボールを持っているクリスタンリーにハーフウェイラインを越えました。ここで1人倒れています。マルタリアーティのようですね。挑発が見えました。オージオです。今入ったばかりのオージオ、リッツェリが行く。ここはフォントランゴールラインに逃れました。コーナーキックです。さあマルタリアーテ大丈夫でしょうか。先ほどデルベッキオのシュートを阻むのにちょっと無理な体勢があったかもしれません。マルタリアーテ傷んでいます。蹴られたかもしれませんね。なるほどね。ボールと一緒に。そうです。ヘッドで流しました。フェッサー、向こうがリッチ・テッディ、オーバーヘッドでゴール前クリスタリーにシレンツがシュート体勢に入れるか入れない。倒れたがホイッスルはありません。倒れましたがホイッスルはありません。今ね体の大きさを利用しましたけどね。さあベルティが上がっていく。ベルティが上がっていく。左にデルベッキオ、倒された。ボールを奪われた。ここは今度は逆にベルティがファウルを取られました。いい上がりでいったんですけどね。ちょっと持ちすぎる傾向がありますね。ベルティはね。もったいないですよ。そうですよね。シレンツ、これはオフサイドがありました。交代ってやつですね。交代ですね。交代をなんで認めないんだという感じのビアンキさん51歳、この人もベテランの監督です。相手のソネッティさんも53歳。ここでインテルがメンバー交代で、ソサが下げられますね。やっぱりちょっとね、多分膝だと思うんですけどね。あまり動きも良くないし、寿命がありますからね。そして13番が見えましたアントニオ・パガニン兄弟のお兄さんです。この人は28歳、マッシモの4歳年上です。これからは13番をアントニオ、そして3番をマッシモというふうにご紹介したいと思います。パガニン兄弟が揃い踏みです。これでフォントランが前に上がっていくでしょうね。なるほどね。さあボールを持っているの4区です。デルベッキョ、正面にベルティが上がっていく。そのベルティに頭合わない合わない。さあ入ったばかりのアントニオ、ボールがタッチ終わりました。ボーナス途中で切ってしまいました。フォントランが上がってきてどういう体勢になりますか。そうですね、もともとフォントランはね、前の選手ですからね。そうですよね。でパガニンですか、今入った13番、それ左行くと思いますね。そうですか。アントニオですか。そうですね、これがアントニオですね。彼左側ですよね。アントニオ・パガニンは179センチです。さあボールを持っているのは4区、縦にボールが出ました。フォントランです。フォントラン、倒された。際どいところだ。
いや PK ではないようですね。ないですね。 PK ではありませんが、これはしかし際どいところでフリーキックです。ファルコーネはソサがいなくなったんで、今度はフォントランのマークに変わってるんでしょうか。4番、そのファルコーネがフォントランを倒しました。ボールを受けるのは4区です。ソサがいなくなるとこういう時はちょっとね、そうですね、相手に対するなんていうか恐怖感がだいぶ違います。さあ直接狙うか。4区逆サイド送った、フォントランのヘディング、ボール前、ベルティがいったと手が出たぞ。今は手が出ましたよ、ベルティは。バスティーナがボールをキャッチしていますが、どうでしょう。手前の4番がベルティ手が出てますよね。あまり変なことするとイエローカードになりますね。ですよね。今はちょっとコルティーナさんに見えなかったんでしょうか。助かりました。ボールを持っているのはペッソットです。オージオからペッソット、クリスタッリーにボールを奪われました。ベルカンプです。いやフォントランからベルカンプです。左サイドアントニオです。確かに左の中盤をやってるわけですね、このアントニオが。いいパスですね。オーランド上がってきた。オーランドはいいところ上がってきた。ヒールパス、アントニオ抜けるペレが懸命に追った。折り返しはマルタニアートにカットされました。そしてリッツテンリー、いい攻めですけどね。そうですよね。シレンチ、そしてリッツテンリー抜けるか。ダメだ。これはもうオーランドがイエローカード覚悟のそうですね。今のはもう抜けたらトリノに大きなチャンスが生まれるところ。あからさまなファウルでした、オーランド。しかしその前のインテルの攻撃ね、なかなか良かったですよね。もう一歩前にね、パスができなかったのかなっていう感じしますね。そうですか。オーランドがなかなか器用なことをやりましたよね。ヒールでね、意外性ですね。そうですね。うっかりするとチームメイトも騙されそうな感じですよね。さあゴール前にボールが上がっている。シレンツェのヘディング、突っ込んだのはクリスタッリーニ。面の精度がね高くなると本当にもっとチャンス生まれるんですよね。そうでしたね。今のもシレンツェのヘディング、落ちてきたボールは突っ込んでいったクリスタッリーニの後ろでした。インテルのゴールキック、パリューからキック、ロングキックには定評があります。デルベッキオからこれはベルカンプ、うまくかわしました。そしてデルベッキオ一旦返しました。フォントランが走る、ボールを置いていった。粘ったフォントランですが、これはゴールライン割りました。ゴールキックです。左サイドはペッソット。ペッソットは173センチ、24歳。突っかかっていきます。ベルカンプ、これはファウルです。なかなかしつこいディフェンスをしておりますベルカンプ。中央でボールを持っているのはファルコーネ。縦に送ってオージョが帰ってきました。もう一度ファルコーネ。これはアントニオのファウルだ。ボールには触っているということでしょうけどね、後ろからでしたからね。ボールを持っているのはオージョ。このパスは通りません。大きなクリアです。向こうがペレグリーニ。ここには誰もいません。走り込んできたのはペレ。ペレボールを受けました。さあ2人がかりのマークだ。フェスタとベルティ、ペッソット、ボール前、これはキーパーキャッチ。キーパーちょっとこぼしましたがキャッチしました。パリューカ。ボールはフォントランに渡っています。アントニオのキックは相手に当たってゴールライン。ゴールキックに変わっています。後半も20分経過。1対0、インテル1点のリード。この人は179センチです。パリューカは188センチ、28歳のゴールキーパー、イタリア代表のキーパーです。中央付近でのヘディングの争い。
デルベッキオドリブルで上がっていく。さあいいパスが出た。フォントランがいく。スライディングタックル。ホイッスルない。ホイッスルはありません。ファルコーネの素晴らしいタックルでした。そうですね、本当に綺麗ですよね。フォントランの後ろに顔が見えていたのがファルコーネ、まだ20歳ですよ。184センチ、昨シーズン2試合だけ出ています。スローインはアントニオ。フォントランのヘディング流しました。王子がちょんと動かしました。ペッソットこれを拾っています。ペレに通るか。これはフェスタのファウルです。今もゴールのペナルティーエリアのすぐ外側で王子が大きくクリアするんではなくてちょんと浮かして味方のペッソットに渡すと、ああいうあたりが落ち着いているというのか、無駄にタッチに逃げない、あるいは前を送らないというところありますね。大事ですよね。さあトリノの方2人目の選手交代です。3番のソリアーノに代わって13番のロレンツィーニが入りました。この人はおそらくほぼ同じポジションではないでしょうか。ミランから移ってきたんですよね、この人はね。かわした。さあフォントラン行く。フォントラン行く。ちょっと中遅れてますよね。そうですね、中から中央からデルベッキオ上がってきましたが、最初はコリス無縁という感じでしたフォントラン。しかしその奮闘に拍手が送られています。いや本当によくやってますよね。よくやってますよね。いつもこの人のプレーには悲壮感が漂いますよね。そうですね。さあ王子だ。リッツ・テッディ。リッツ・テッディ深いところまで入りました。マークしているアントニオ。一旦返します。ダイレクトでペッソット左サイド。ゴール前こぼれたボール。ペレがいった。しかしスライディングタックル。もう一度トリノ。ペレにボールが通る。ボールが通った。ゴール前シレンチ振り向けるか。振り向けるか。ゴール前流した。オランド。そして最後はマッシモ・バガニン。かろうじてクリアしました。しかしまだあります。まだあります。ペッソットゴール前に折り返す。さあシレンチのヘッドが生かせるか。こぼれ球ペレがいった。ベルティが行きました。ベルティが身をもって防ぎました。ここですね。まずね、ここでやっぱり、あそこでパスじゃないですよね。ちょっとね精度が悪かったですね。ちょっと形になりましたね。はい、そうですよね。取るのは。さあ左からのスローインです。クリスタッリーニのスローイン。ゴール前でフェスタのクリア。デルベッキオが拾いに行きましたが、ここはタッチ終わりました。トリノボールのスローインです。しかし後半は現実に点も生まれてますが、ミスは多くなってますね。そうですね。やはりゴール前でのね、そういう攻防多くなりましたよね。やや決め手にかける嫌いはありますがね。最後のね、パスシュートですよね。この辺がちょっと雑ですね。ベルティが倒されました。インテルのフリーキックです。ニコラ・ベルティ186センチ27歳。ギリギリでワールドカップに間に合ったんですが、これとちょっと精彩を欠いてる感じありますよね。去年のウェファカップなどはなかなかいいところを見せたんですがね。ボールを拾ったのはオージオ。デルベッキオ頑張りましたが、もう一度ボールはトリノです。今もフォントランの頑張りがマイボールにしましたよね。下がり気味、パリウカにボールが渡りました。左サイド上がっていくのはロレンツィーニ。クロスオージオヘッド流した。シレンツィが振り返るか。中に返した。キーパーキャッチ。絶好の攻撃でしたが、頭を抱えたのはオージオ。シレンツィいいとこ行くんですけどね。3回ぐらいありましたからね、ああいうのはね。昨シーズンはああいうのはもう折り返したりなんかしてる間にもうシレンツィが決めてしまうというケースあったんですがね。ヘッドのクリア小さい。ようやく大きなクリアになりました。ベルカンプ一旦下げました。ベルティちゃんとボールを動かしました。フォントランが走る。フォントラン行く。ファルコーネマーク。ホイッスルありません。フォントランが倒れました。ゆっくりとボールを処理しましたトリノ。ここで
フォントナンがファウルを取られました。ペレに対するファウルです。素早いフリーキック、ボールを持っているのはペレ。左サイド中央でペッソット、8番です。右サイドリッツ・テッリ、ドリブルで中に入ってきました。リッツ・テッリ、ベルゴミカット、いいスライディングタックルです。フェスタからベルティがサイドチェンジするか、いや前にボールを送りました。通りません。ペッレグリーにカット、ファルコーネからペレ、中央のクリスタッリーニ、オージオ、ロレンツィーニ、後半途中から入ったロレンツィーニ、ゴール前にボールを送る、マッシモのヘディング、拾ったのはフェスタ。ボールを持っているのはヨンク、先制点を挙げているヨンク、場内大歓声。後ろからいったヨンクのしつこいマーク、これはポケットに手がいったコンディーナさん、これはイエローカードのようです。この試合両チーム合わせて4枚目のイエローカード。なんか今コンディーナさん何本か指を見せましたね。3回やってると、そうですね。ここで1回やって、ここで3回目ですよね。そういうこと言ってるんですね。一つのファウルで取ってるわけじゃないんだ、こういうことですね。ちょっとピッチの外に出ておりましたフォントナンがコンディーナさんに呼ばれて戻ってまいりました。さあフリーキックです。ボールを蹴るのはオージオです。右のペッソットに渡しました。さらに右流してリッツ・テッリー、今のもね、パスもね、ほんのちょっとね、走りを出てれば問題ないですよね。そうですか。逆になってましたよね、動きと。ベテランの域に入ってまいりましたリッツ・テッリ、27歳です。インテルのゴールキック、デルベッキオのヘディング、ベルカンプが拾いました。そしてデルベッキオ行く、縦にアントニオが走っているがデルベッキオパスは出せない、中にボールを送った、これはベルカンプ分かってなかったですよね。そうですか、ペレが一旦後ろに下げました。ロレンツィーニ、そしてオージオ、ベルカンプこのボールを拾ったヘディングでフォントナンへ、そしてベルカンプからもう一度フォントナンへ、フォントナンへいった、倒された。いやこれはしかしファウルはありません。捉えてないですね。さあカウンターアタックか、なかなかスピードに乗れません。クリスタッリーニ、ペレへのパスは通りません。ホーランド、ヨンク、今のはね、選手が倒れてますのでヨンクがあえて外へ出しました。これどうでしょうね。ファウルでしょう。ですか、もう全然ボールにいってませんからね、かわされてますから。顔をしかめていますフォントナン、ここまで本当によくやっています。もう28歳になりましたフォントナン。ベレゴミがそのあたり言ってるんでしょうね。そうですね。手を出すなと、私に触るなということでしょうか。そうですね。しかしゴルフに毅然としてますからね。そうですよね。ようやく立ち上がりましたフォントナン。しかしインテルの方は選手交代の動きがあるようです。フォントナンを変えますか。呼ばれましたね。フォントナンが呼ばれました。交代です。1対0リードはしていますが、これからまだまだ15分ありますし、動ける選手をということになりましょうか。本当に頑張りましたよね。スタンドの拍手がそれを証明してますよね。大きな拍手に迎えられてフォントナンがベンチに下がりました。ロッカールームへ消えていきます。代わってオルランディーニが入ります。22歳の若い選手、180センチあります。アタランタから今シーズン移ってきた選手です。この人も元アンダー21のメンバーです。デルベッキオが行きます。今30分経過しています。さあ折り返せるか。折り返したベルカンプ。さあシュートはどうだ。さらに流す。どうして打たないんだろうね、あそこで。いやスタンドざわめいています。どうしたベルカンプ。
もう一度攻撃が続くヨングです。ヨングのシュート、ポストの右です。この積極さがベルカンプに欲しいですよね。今なんて本当にね、右のインフロントかけてね、狙えるシュートですよね。ベルカンプは開幕戦以来ゴールがないんですよ。ああいう感じじゃないですよね。もっとやっぱ打ってもいいですよね。コーナーキックに変わっています。オランディーニがボールを蹴ります。ゴール前混戦だ。もう一度オランディーニ、リッツェリのヘディング、こぼれ球、アントニオのところへ来た。ゴール前折り返す、ヘディングでクリア。さあオーランドのシュートが、ペレグリーのクリアです。ペレが送っていく。フェスタが体を前に入れている。さあキーパーに逃げるか。思えば今シーズンのインテルは開幕戦スタメンのソサが先制点を挙げて、途中から交代で入ったベルカンプが2点目を取ってね、そうですね、非常にいい形で、あれは2対0でこのトリノに勝ってるんですよね。はい、さあボールはリッツ・テッリ、ペッソット、本当はこれくさび入れたいんですよね。ああそうですか、ロレンツィーニのヘッドですが、ここはベルティのヘッドが勝りました。こぼれ球、オランディーニがいっています。ボールがタッチに出ました。大体ああやって中にドリブルした時はですね、真ん中にパスを出したいんですよね。ああそうですか。でもそれほとんどね、全部インテルに狙われてるんですよね。なるほどね。ベルティが珍しくスローインを行いました。4から縦に送ってベルカンプ、うまく体を入れられましたペレグリーニ、そしてキーパーのパスティーネ、左サイドロレンツィーニから中へ送ってクリスタッリーニ、中央のペッソット、さらに右へ流した、ゆっくり上がってきたマルタリアーティ、縦に送ってペッソット、ここへ回ってきた、いい動きだ。さらにマルタリアーティが上がっていく。そのマルタリアーティにパスが返ってきた。ダイレクトでセンタリング、ヘディングシュート入った。シレンツのヘディングシュート決まりました。ようやく出ましたね。1対1同点。こういう攻めですよね。そうですよね。トリノは、はい、無然たる表情のパリウカ、もう何もできませんでしたからね。今しかしマルタリアーティのセンタリングが見事でしたね。そうですね。でスレンツも後ろが走ってきてるんですよね。そうですよね。で前にねこの15のオージオがいましたでしょ。ですから今2人ちょっとシレンツとオージオが絡んで、オージオがちょっと怪我したんですね。そうです。はい。多分シレンツの肘あたりはあったんでしょうけどね。そうですね。それはいいですよね。そうですよね。とにかく点が生まれました。後半33分、シレンツのヘディングシュートでトリノ同点としています。もっともっとやっぱ取るのはこういう形をたくさん作ってくればですね、点取れますよね。シレンツもちょっと血でも出てるんでしょうか。コッリーナさんが何か言っていますが、一方こちらはオージオです。顔をしかめながら立ち上がりました。何がしか彼が途中から入った効果は現れたわけですよね。点に結びつきました。良くなってますもんね。そうですよね。彼が入って、ベンチの操作寂しそうですね、ちょっとね。インテル右サイドからオランディーニ上がっていく。ついているのはクリスタッリーニ、若手同士。さらにもう一人行きました。ロレンツィーニです。ロレンツィーニも若い選手。いやコーナーいっぱいだ。ボールがタッチを割りました。王子を元気に復帰です。スローインはオーランディーニ、ボールを拾ったのはオーランド、そして4区左にマッシモ・パガニンが上がってきています。マッシモ、デルベッキョ、リッツ・テッリに乗りかかるようになりました。笛はありません。縦に送ってオージオ、フェスタのマーク、これはフェスタのファウルです。さあ1対1の同点で残りが10分。どちらも今いいその雰囲気でやってますよね。そうですね。ボールを蹴るのはリッツ・テッリ、オーランドのヘディング、左サイドボールがこぼれまして、ロレンツィーニこれを拾っています。さあオーランディーニ、このボールを拾った。パスが通りません。カットされました。このヘディングもインテルが勝っていますが、拾ったのはリッツ・テッリ。リッツ・テッリ中に入っていく。一旦スローダウン、クリスタッリーニ、
ベッソット、もう一度クリスタルディーニ、中へ返してリッツ・テッリー、ベルゴミをかわした左足シュート、キーパーパンチング、これは意外性のあるシュートでした。そうですね、これはパリウーカのファインセーブですね。そうですね、これもかなり距離ありますね。26、7メートルありましょうか。よく反応しました。さすがはイタリア代表正キーパー。トリノのコーナーキックは6本目、王城が蹴ります。オルランディーニがクリアしました。デルベッキョ、若手の間でパスが当たりました。デルベッキョが行く、デルベッキョ行く、ぴったり後ろからマークしているのはマルタリアーティ。先ほどはいいセンタリングを見せました。これはまたコーナーキックです。そうですね、インテルのコーナーキックです。今の正解ですよ。あそこまでいったらもうコーナー取ればいいんですけどね。そうですか、はい。そういうことをだんだん勉強していくんでしょうね、デルベッキョもね。オルランディーニ、デルベッキョのヘディング、惜しい、惜しかったですね。今のね打点は高かったですよ、飛び込んでくるタイミングもなかなかでしたね。ベルティですかね。ファルコーネがマルタリアーティを捕まえて何か言っています。しっかりマークしろってことじゃないですか。本当今危なかったですから。そうですね、年齢はマルタリアーティの方が25歳ではるかに上なんですが、まあピッチの中に入ったら関係なしですね。ボールがこぼれました。ベルティからパリウカのミスキック、先ほどは素晴らしいセーブを見せたパリウカですが、左利きですから右足はね多分ダメなんですよ。確かにいつもロングキックを蹴るのは左足、今のは右足。トリノのスローインです。ロレンツィにボールを入れました。クリスタルディーニ、4区が行く、4区がかわしました。4区がかわして、さあ右足のアウトサイド、デルベッキョに送りましたがこれは通りません。ヘディング、こぼれたボール、トリノが拾いました。ペレです。クリスタルディーニから縦へ送って、シレンツに通りません。ベルガミがヘッドでかわしました。パリウカのキック、今度は左足でしたね。いいところでボールがいった。デルベッキョ、ついているのはファルコーネ、そしてペレグリーニ、抜けていこうというところですがダメです。これはダメでした。縦にボールが送られた。ペレ、通りません。ベルティです。スライディングタックルかわされました。さあ4区だ、4区は縦にベルカンプ、ベルカンプ、今日はちょっといいところがないぞ。ベルカンプ、左にデルベッキョがいる。デルベッキョを通り過ごしてアントニオへ、アントニオゴール前へ、ベルティが倒れた。これは演技臭いぞ。これはちょっとね、あれはちょっと取らないですよね。これは誰が笛を吹いているのを取らないでしょう。さあこの間もプレーが続いています。ロレンツィーニからオージオへ通りません。中央で4区、オランディーニ、ベルティが右から上がっていく、相手の足の間を抜いたいいパスです。ベルティからゴール前、通らない、クリアです。さあこれももう一度4区がボールを拾った。左サイドオランディーニがこちらへ回ってきている。こぼれ球、オージョ、オージョからクリスタルディーニ、ペレが縦に走る、ペレが走る、ペレがいった、ペレがいった、ついているのはフェスタ。さあかわせるか、ペレかわせるか、中に入っていった左足のシュートはこれは浮いてしまいました。これはさっきベルティですね。そうですよね、これはちょっとね、相手の側からすればファールの要素は何もなかったような感じです。まもなく後半も40分になろうとしています。1対1の同点。今日ベルゴミはいいですよね。いいですね、本当に安定しますね。久々にやっぱり見てベルゴミがずっと上がっていきます。そしてボールは4区に渡りました。誰も上がってこないですよね。縦に送ってベルティ、
細かなパスの交換ですがうまくいきません。大きなクリア、マッシモが拾ってベルゴミここまで上がってきている。右へ送ってオーランド、センタリング、センタリングだったんでしょうかね。今の逆サイドでボールを送ろうとしたんでしょうか。センタリングですよね。さあペレが行く。肘が出ましたか。フェスタ弾き飛ばされました。ペレ少しこのラインの外側ぬかるんだような状態になってますけど、雨上がりなのかも分かりませんね。ちょっと手で押してる感じですよね。そうですね、ここはね。さあ後半も41分が経過しています。ここはちょっとね、一気になって嫌ですよね、こういうフリックはね。そうですよね。リッツ・テッリがボールを蹴ります。ゴール前シレンツィがいるだけにね、嫌ですよね。今日1点出ますからね、多分調子乗ってますから今、一気にゴール前にボールが出る。オーランドのヘディング。さあ拾ったのはオーランディーニ。デルベッキオへ通らない。しかしインテルボールのスローインと変わりました。トリノとしてはこのまま引き分けでもいいんでしょうね。そういう気持ちあると思いますね。一方のインテルはやっぱり先に点を取っていただけになんとか勝ち越し点をというところでしょう。アントニオボールを入れました。ベルカンプがボールを受けようというところですがファルコーネが随分飛びました。もう一度スローインです。もう一度アントニオがボールを入れます。ロングスロー、こぼれ球、ファルコーネが拾いました。右のリッツ・テリエ、パスの呼吸が合いませんでした。アントニオこれを拾っています。そしてベルカンプ、縦に送ってマッシモ、ペッソット頑張りました。オーディオ、右のクリスタッリーニ、リッツ・テッリです。一旦下げましたペッソット、そして中央のクリスタッリーニ、リッツ・テッリ、ペッソット、ペレ通ったか。これペレがファウルを取られました。ちょっと画面に入る直前ぐらいで手を使ったんでしょうね、きっとね。フリーキック4個です。ゴール前、ペルティだジャストミートしません。最初ボールスターターのベルカンプだと思いますよね。それでベルティ落として、ちょっとトラップがねいっちゃったんです、右の方にね。それがあの後のスキップになって現れたんですね。さあコーナーキックです。4区がボールを蹴ります。これはキーパーが出ました。パスティーネキャッチです。ボールを受けるのはリッツ・テッリ、オーランドが行きます。オーランドぴったりマーク、いいディフェンスですよ。そうですね。なかなかパスが出せません。後ろに下げましたペッソット。さあシレンツのヘディングはどうだ。逆にベルティのヘディングが勝ちました。4区からマッシモ一旦下げました。縦に送る、ベルカンプ行く、ベルカンプ行く、ベルカンプ行く、ベルカンプ行った。どうだ、倒された。笛です、笛。PK です、PK。ベルカンプがペナルティーエリアの中で倒されました。いや奥寺さん、もう44分過ぎてますよ。ちょっとこれはね、10時切ってますよ。本当ですね。完全に体が邪魔をした感じになりました。ちょっとベルカンプが早く行ってますよね。そうですね。懸命に食い下がります。この時間帯ですからね。そうですよね。もうそうこう言っている間にもう45分経過。怒ってますソネッティ監督。しかしこういう抗議はもちろん受け入れられるわけもありません。さあしかしソサがいないんで、これ誰が蹴りますかね。誰ですかね。ベルカンプがもう何かもう一つね、ちょっとね、気弱いですから蹴らしたくないですよね。さあ先ほど相手からボールを奪っていったのは若いオルランディーニなんですよね。22歳のオルランディーニが蹴るんでしょうか。こちらも気分が収まりません。パスティーネ、やっぱオルランディーニが蹴るようですね。ベルゴミが来ました。いろいろなんか言ってますね。言ってますね。思ったように蹴れ。あんまり言うとプレッシャーありますからね。
これは大事な1点ですからね、シュートですからね。それだけにオルランディーニにもプレッシャーかかるでしょう。今シーズンはまだノーゴールですからね、ここまで。さあどうする。ちょうどペナルティーエリアのラインの上に立っていますオルランディーニ、22歳、180センチ。さあ笛を待っています。スタートしました。キック、いや左隅に入りました。インジャリータイムに入ったところでインテル2対1と勝ち越しました。相当のプレッシャーがあったでしょうが、よく跳ねのけましたね。そうですね、いいシュートですよ。低くて速くて、飛んでますけどね、ボールの方が速かったですからね。頭を抱えていますパスティーネ。読みは当たっていました。そしておそらくボールに少し触ったかもしれませんが、とにかくボールの勢いがはるかに勝りました。ベルティと抱き合っていますオルランディーニ。さあ試合再開。トリノは急がなければいけません。すでにインタリータイムに入っています。ご覧の通りです。ボールは今パデューカ。まあトリノにとっては不運でしたね。そうですね、いわゆる痛恨のペナルティーという感じになりました。オルランド、そしてアントニオ、途中から入ったアントニオ、デルベッキオ。しかし今のもその PK のきっかけになったマシモ・パガニンから素晴らしいパスが出ましたね。本当唯一ベルカムが走ったチャンスのやり方の動きですよね。アントニオからボールが入りました。ベルカンプが受けます。アントニオがずっと上がっていきます。アントニオが抜けました。さあクロスが入れられるか。相手に当たったボールはゴールを割ってコーナーキックです。ショートコーナーをやります。少しでも時間をかけようというところですね。そうですね、シュートですかね。シュートだ。今ね、開きましたからね、打ちたくなりますよね。キーパーの手に当たったじゃないかというのがアントニオの抗議でしょうが、受け入れられません。ゴールキックで試合が始まっています。さあ左サイド、シレンツからうまくボールが渡らない。OJ 渡らない。リッツテリもこのボールに飛びつけません。しかしまだボールを持っている。ゴール前ヘディングドロップ、シレンツがいった。キーパーキャッチ、キーパーキャッチです。今インテルの選手が足当たったんですよね。だからバックパスじゃないかっていうとこですよね。フェスタ、それから向こう側マシモ・パガニンですね。ここで試合終了。2対1、インテルインジャリータイムのペナルティーキックでトリノを下しました。苦しみましたがいい一勝ですね。これは本当にインテルにとってはね、貴重な一勝ですね。そうですね。まあ本当にこの試合は注目されたそのソサとベルカンプのゴールデンコンビがもう一つ噛み合わなくてイライラした部分もあるんですが、終わってみればそうですね、周りの選手頑張りましたよね。そうですよね。コントランを筆頭にですね、本当に動き回ってですね、やっぱり貴重な勝利じゃないかなと思いますね。そうですね。特に意外なって言ったら失礼ですけど、マシモ・パガニなんかの頑張りは見事でしたよね。そうですね、結局はインジャリータイムに入ったところでベルカンプがペナルティーエリアの中で倒されました。出ましたペナルティーキックをオルランディーニが決めて2対1、インテルが勝ちました。